アジア・オセアニアの頂点に立つのは果たしてどのチームでしょうか。次のラウンドに進めるのは上位2チーム、大事な初戦となります。アジア・オセアニアカップグループステージ初戦、オフドスタッドスタディオンで行われる本日のゲームです。この時間は日本対サウジアラビア、こちらの一戦をお届けいたします。サウジアラビア国歌お聴きいただきます。続いて日本国国歌です。このゲームは 4-3-3 のシステムで今日来ているんですが、北澤さん。そうですね、まあ、どこからでも攻撃の起点を作れるということですね、はい、やはりサイドバックもしっかり相手のサイドバックもマークをしなければいけなくなる、そこにドリブルとかやっぱり上手い選手がそこに配置されているので、はい、まあ、サイドからセンターから起点を作って得点の機会を作りたいということですよね。かなり積極的な布陣と見てもいいんでしょうか。まあ、どちらかというと攻撃的な布陣になってますよね、はい、でそこからどういうふうにその攻守のバランスを取っていくのか、どういうふうにこれはゲームを見ていけばいいんでしょうか。まあ、4-3-3の中盤の3ですよ ね、 ね、このインテリオールがやはり中盤、そしてまたディフェンスとのつなぎ役目になれるので、うん、ここ機能しないとそのスリーラインということは保てなくなりますから、はい、中盤が大事になってますよね、うん、さあご覧のようにゲームはすでに始まっております。アジア・オセアニアカップグループリーグ初戦、日本対サウジアラビア。スルーパスからチャンスを作りましたが、ものにすることができませんでした。ディフェンスラインの背後ですね、チャンスありますよね。サウジアラビア、決定的なチャンスを収めることができませんでした。あ、いい展開ですね。日本完全にディフェンスが一歩遅れた形になりました。しかし惜しいシーン、組み立てながら攻め上がっていく。うまいですね。もう一つ前に行きたい。さあ左へ預けて、とこれはつながりません。堂安、日本奪い返します。三沢、スルーパスを出す。クリア。このピンチをなんとか出します。
せ1対0です。1点取った後っていうのはゆとりが出てきて、そのゆとりがまた良いプレーとつながってきますからね、はい、2点3点と一気にいくケースもありますよね。そうですね。どうする、かわした、動きがいいですよね。ミドル止めた、どうだ、ツバキ裏のスペースを狙う、裏へ抜けた、ここでファウルがありました。ここはすぐ奪い返します、サウジアラビア。サイドのスペースへ走らせる、ルーズになる、スペースを狙う、アーケを使います。ヒューム、今日の試合でアシストを記録しています。打つか、ここで前半が終了しました。45分間戦って1対0、日本1点先制して折り返したという前半です。いい前半でしたよね。中盤でシンプルにボールを回しながらチャンスを作ってましたね。アジアオセアニアカップグループリーグ初戦、日本対サウジアラビア。日本が1点先制して前半を折り返します。さあ後半、日本としては気持ちとしては 0-0 のつもりでゲームに入っていった方がいいと思いますけどもね、はい、ここで前を向けるか、プレッシャー、堂安、ディフェンスをものともしません。ボールはヒュー、ドリブルで上がる、ボールのところパス寄せられてますけどもね、キープ力ありますね。日本ここでファウルをもらいます。縦へ、裏を狙っていきます、オフサイドです。さあ再び選手の交代です。サウジアラビア、ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。日本としてはシュートまでの形ができないんですよね。まあ守備にパワーを持って逃げ切ろうとしているかもしれませんけどもね、非常に難しい時間帯ですよね。
このボールはカットされます。残り10分です。ビチョラ、この位置で受ける、いった割ってった、これはよく触りました。ここで引き離せばもう勝負決まったようなものですからね。日本としてはこのまま終わりたいところですよね。そうですね、もう時間が過ぎるのを待つだけですね。これ入るか、自分で行く、足元のクロス、キーパー直接処理しました。最後は守り切りました。1対0。日本、緊張感漂う初戦で見事勝ち点3を獲得。幸先のいいスタートを切りました。この初戦を勝ったことが第一歩であり、その歩幅は大きなものでもあります。北澤さん、本日の対戦何かコメントございますか？日本としてはこの勝利は大きいですね。グループリーグは期間が短いですから、やはり初戦を勝つか負けるかっていうのは大事なポイントになりますよね。そうですね、ありがとうございます。大事な大事な初戦、勝ち点3で2試合目に臨むのと勝ち点0で臨むのと、これは雲泥の差です。さあ、放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。解説は北澤剛さんにお願いいたしました。北澤さん、いろいろお話ありがとうございました。ありがとうございました。アジアオセアニアカップグループリーグ初戦、日本が見事勝利、好スタートを切っています。